皆さんこんにちは。神奈川県人権啓発センターです。本センターをね、知ったきっかけとして、全国部落調査、そして部落地名相関、その絡みから知ったっていう人が結構多いんじゃないかと思います。でもそもそも全国部落調査って何なんだ、部落地名相関事件って何なんだっていうことを知らない人も多いんじゃないかと思います。で、一つの結論を言います。この部落地名相関事件っていうのは、もう日本で過去最大級、そして今も続いている総会屋事件です。で、今ね、ここの、まあ、画面にね、こう企業名がずらーっとね、こうスタッフロールみたいな感じで流れてますよね。これは部落地名相関を買った企業です。すごいでしょ。この数もすごいし、もう名だたる企業なんですよね。で、これらの企業のうち、まあかなりの数が未だに解放同盟にお金を払ってます。それはびっくりするぐらい有名な企業いっぱい出てきます。で、まあ中にはね、手を切った企業もあるんですよ。佐川急便とかね、あとは大津コーポレーションっていうね、布団の会社とかで、そういう企業もあるんだけども、まあ一部の例外を除けば、もう一度解放同盟にお金を払い出すと、もう抜けられないと。これらの企業というのが、まあまさに解放同盟に支配されてるわけです。で、解放同盟にお金を払ってるわけです。で、なぜ総会や事件なのかっていうと、まあ、本来ね、何かしら企業が事件を起こしました。その時に、じゃあ被害者がいればその人に対して賠償するっていうのは分かるんですよね。何か不祥事を起こして公に何かね、責任を取らないといけないっていうんだったら、それは例えば、まあ罰金という形でね、企業が徴収されるっていうことが、まあ、本来あるべき姿なんだけども、この部落地名相関事件については解放同盟にお金が流れてるんです。で、解放同盟って一民間団体で、解放同盟がお金を受ける筋合いってないんですよね、全く。で、これは総会屋と同じなんです。総会屋っていうのは企業の不祥事がありましたと。で、それをまあバラされたくなければとか、総会で質問されたくなければお金を払いなさいと、まあ、何らかの形でね、例えば機関紙を買うとかね、なんか物品を買わせるとかいう形もありますよね。だからそういう意味ではもうこれは総会屋と全く構造が変わらなくて、しかもまあ総会屋っていうのはね、20世紀の間にはかなり排除されたんだけども、まあ、未だにこの人権とか童話っていう分野では続いてるんです。で、企業が言いなりになってるっていう実態がある。まるで陰謀論みたいでしょ、これ。解放同盟にこの、ね、大きな企業が未だに支配されてるのって陰謀論みたいでしょ。でも事実なんです。この地名相関事件についてはもうシリーズ化するんで、まあ、今回第1回なんで、まあ、軽くしか触れないんだけども、まあ、事実として企業が解放同盟に今も、ね、2022年の今もお金を払い続けている。このことについてはちゃんと証拠を出します。ちゃんと僕もいろんな証拠持ってますからね。で、そのお金の出し方って言っても、まあ、年間何十万円ですよね、まあ、大きな都市の場合は大阪とか東京とかで、さらにプラスして、まあ、いろいろ有形無形の利益供与ですね。だから、まあ、確実に未だに、まあ、少なく見積もっても、もう何千万単位っていうのはこれは間違いなくて、おそらくは億単位のお金が動いてるっていうのは私の見立てです。まあ、それにも当然根拠があります。まあ、このシリーズで話していくんですけど、まあ、元はですね、1970年頃ですね、部落地名相関っていう本が発売されたというか、まあ、総理売られてたんですよね、企業に。チラシがこう配られてね。で、それを売ってたのが坪田義嗣っていう人です。まあ、この人もね、かなり総会屋に近いような人物なんです。まあ、ブラックジャーナリストと言いますか。で、その頃企業に対してはですね、例えば過激派のリストだとかね、あるいは右翼団体のリストだとか、まあ、そういうものを売ってたんですね。まあ、それは企業防衛ということです。企業にそういう過激派とか右翼なんかを入れないと、入れたらいろいろややこしいことになるからということで、ブラックリストみたいな形で販売してたんですよね。右翼だとかね、左翼の過激派っていうのは、まあかなりね、戦後の早い時期からいたんだけども、1970年頃、まあ八日高校事件というのがあったんですよね。知ってる人は多いと思います。 YouTube でも検索したら動画出てきますね。そのブラック解放運動団体が教員を暴行した。で、まあ、多数怪我人が出て重傷者も出たのに、まあ、ほとんどその詳細っていうのがね、報道されなかったんですね。だから、まあ、それはもう役所とか企業なんかも恐れをなしたんですよ、知ってる人は。
だから東亜団体からも企業を防衛しないといけないという需要があるから、じゃあ何を売るんだっていうことで、部落のリストを売ろうっていうことで坪田義次さんが思いついたわけです。そして企業にね、1冊5万円ぐらいで売ったわけですね。じゃあそれがまあ明るみになって、もうこれは重大な就職差別だっていうふうに解放同盟が糾弾するんですね。ただ一つ言っとくと、実際に部落地名相関を使って差別行為が行われたっていう根拠はもうほとんどない。そういうことあったんじゃないかっていう程度の伝聞ぐらいで、まあ、少なくとも文献を見る限り、じゃあはっきりとどこそこの企業が部落地名相関を使って誰それを差別したっていうような話は出てこないんですね。まあ、ただ文献としてはですね、林保館の近くに住んでたからこいつは部落民だっていうことで落としたっていうような事例はまあ、あったそうですよ。実際そういうのは記録としてあるんだけども、その部落地名相関事件が差別にね使われた根拠がないっていうのはですね、まあ、そもそもそういうことで振り分けることにどんだけ意味があるんだっていうこともあるし、もう一つとして、部落地名相関にはその部落の地名っていうのが書かれてるんだけども、まあ、せいぜい小技大技ぐらいの単位で、まあ、部落っていうのはね、大体その小技大技の地名の場所のごく一角だったりするわけで、それをそのただ部落地名相関からピンポイントに突き止めるっていうのは、まあ、私ども結構難しいしね、古地図なんかと照合したりして、でもう歴史家のやるようなことなんです。企業の人事担当者にそんなことできるわけがないんですよ。それよりも例えば大阪京都なんかだとね、1970年代当時って言ったらもうド派手に童話行政やってたわけだから、まあ改良住宅が建つ、開放会館できる、でそこで解放同盟がねゼッケンつけて活動するっていうことで、もうそっちの方で見た方が早いんですよ。だからまあこの人はもう解放同盟の活動に参加してるから、童話対策の住宅に住んでるからっていうことで、ああこの人部落なんだなっていうことで分かるような状態で、はっきり言ってその部落地名相関っていうものの存在意義があんまりなかったんですよね。じゃあなぜ企業がそういうものを買ったのか、僕は把握してる限りですよ、まあなんとなく興味から買ったっていうところですよね。まあ、そういう過激派のリストとかそういうものを企業というものが買ってて、でまあそういうお付き合いの中でまあ買わされたみたいなところがあるし、あとはね個人的に買ってる人も多いんですよね。でそういう人は単に興味があるからです。まあこのチャンネルの登録者数がね5万人ぐらいになってるっていうことから分かる通り、まあ今でもこうなんだから、当時そのね童話対策はやってた頃に部落はどこにあるかとかね、全国の部落のリストっていうのはまあ、単純に知りたいわけです、興味本位として、単にね、それは。だからそういうことについて、じゃあ、興味を持つなっていうのも、なかなか難しい話なんですよ、やっぱり。まあ、古墳巡りとかね、なんか遺跡が見つかったら、そこに人だかりができるなんていうことは、まあ、今、あんまりなくなったけど、昔はね、もっと暇な人が多かったからね、そういうニュースが出ると、ばーっとね、人がこの遺跡に集まったりとかあったんですよね。だからそういう意味で、部落っていうのもですね、この一つの歴史の証としてですね、大変人の興味を引くところがあるんですよね。さて、まあ、今回はこれだけで話をとどめとくんですけども、じゃあ、部落地名相関、全国部落調査、まあ、そのあたりのつながり、まあ、そもそも部落地名相関というのがどういうふうに作られたのかっていうところについて、まあ、次回は解説していこうかと思います。ということで、次回ぜひ楽しみにしておいてください。